自販なんか喉に詰まるんだ。食事が見たことないよあんなの今まで。だって上から下までが冷や汗、冷や汗。なんか最近は感じず一人寂しいバターをパンに塗る。歳日だってのにしだす支度、くせえし締めてるしわつきシャツ。ため息つくる日も来る日も、最高って思ったら切れてる靴ひも。不吉だ嫌なこと多分今日は、だってビリだった占いカウントダウン。なんとか気を取り直し歩いて、向かうとこは新宿行きのバス停。今日は学生もいなくて寒気、いつもネタにしてるのここで会うギャルでとか思い出し、立ちつつもバスに乗車。てか何もしてないのにやる気もない、止まる思考が擦る眠い目。また忘れた返却レンタル DVD とか言って一人にやけてたら、次の駅へ着いて乗ってきたっけ。顔を隠すフードで三人とも鋭い目、腕マジぶっといぜ。客に向け威嚇銃上下、命令されてこっちに歩く部下。そんで全員にして丸猿器はやべえよ、やべえこいつはマジやべえ。横のハゲ親父とかはもう涙目。何かで見たことあんだよなこの場面、聞いてても全然わかんない言葉で。一人の仲間がいきなり立った、運転手ぶち殺し叫ぶ。腹には爆弾、加速するバスが見えてきた。新宿マジ人がいるぜたくさん。わかった、これは自爆テロの計画。思い出した、これ今日のデジャブ。おぞましい想像はっきり言って、マジ近くにある第三次って考えないよりはマシだ。またピースで迎えたい明日。おぞましい想像はっきり言って、マジ近くにある第三次って考えないよりはマシだ。またピースで迎えたい明日。駅のホーム、この時間帯公務回送区、ちょうど来るとこついて長いつと、次の次の次で待ち合わせマジ。これ飲んなきゃ間に合わねえとこだったぜ。しかし隣の子キラギ、屋根波島うちラジラゴー。来た来ただんだん見えてきた車内の様子、なんだかヤバいのがすごい勢いじゃないの。全身黒目出し帽、3人かや4人無理やり人かき分けたに急いでる感じじゃねえし、クレイジー一見日本人じゃねえか激な感じ。もしかして目の前の扉から出てくるわビンゴ、なぜよ目が合った、笑ってやがる。なんだこいつ一瞬ノイズ入ったように感じたんだ。横見ると何か抱えてる、後ろのやつは背負ってる。思い切りをして取ってく、こっそり足かけたらこけてやつはぶっ飛ぶ。持ってた荷物重いらしい、ドスンピクッとした。あと固まる 2,3 秒、先頭のやつ振り返りやたら気にしてる時間を。リュックの中から取り出すビニール、危ねえなゴミ箱でもねえのに捨て駆け上がるエスカレーター。なんだありゃ、おかげで乗り損なっちまった。次を待った5、6分すげえ寒かった。おう悪いね、待ったすんませんね。こないだのとこで飲もうぜ、おごるよ先生。乾杯一杯二杯やなんつって、そうやさっきよ時間食ってって話途中突然 TV ニュース速報、画面に赤と救急車が突如。見たことあるねなはずが気づかない、まるでスーパー見てごい。おうやばくねえ、ヘッこれってさっきの劇じゃ、毒薬や爆発青くなる。おぞましい想像はっきり言って、マジ近くにある第三次って考えないよりはマシだ。またピースで迎えたい明日。おぞましい想像はっきり言って、マジ近くにある第三次って考えないよりはマシだ。またピースで迎えたい明日。おぞましい想像はっきり言って、マジ近くにある。